皆さんこんにちは、おっさんの棒読みニュースです。今回は韓国空軍の主力戦闘機 KF-16 が離陸滑走中に機体異常が発生したため、パイロットが緊急脱出したってニュースを紹介するね。ニュースの中では述べられていないけど、エンジンから炎が上がり煙が吹き出したなんて話もあるよ。その他にも当初は事故のあった第20戦闘飛行団の KF-16 のみが飛行停止となっていたものが、その後、すべての KF-16 の飛行が停止されることになっているんだよね。どうせ、整備不良だろうに、全機飛行停止にする意味があったのかな？それじゃ、ニュースを確認していきましょう。空軍、KF-16 離陸事故。チュンナムソサン空軍第20戦闘飛行団で8日午後2時31分頃、KF-16 戦闘機が離陸中に滑走路から離脱する事故が発生したことが分かった。この過程でパイロットは緊急脱出し、生命に支障がないことが伝えられた。空軍はこの日午後3時9分、国防部出入りの記者団に送ったテキストメッセージで、KF-16 戦闘機が離陸滑走中の機体異常により、パイロットが緊急脱出した、とし、パイロットは無事で、事故機は部隊内の滑走路の間にある、とした。空軍は参謀次長を本部長とする飛行事故対策本部を編成し、正確な事故原因を調査する予定である。第20飛行団は、最近セクハラを受けた後、極端な選択をした女軍服士官の事件が発生した部隊だ。ってことで、セクハラ事件があったばかりの空軍で、さらに事件が発生したことで、泣きっ面に蜂みたいな報道が多いんだけど、そんなことはなくて起こるべくして起こったことなんじゃないのかな。空軍は本当に規律が緩み切っているみたいで、他の部隊でも参謀総長が辞意を表明した当日の晩に、訓練飛行団の兵士が初飛行祝いと言って、禁止されている飲酒パーティーを行っていたとのことで、何が起こっても不思議じゃないような感じだよね。一部では、整備状況が非常に悪いとも言われている韓国軍の KF-16 なんだけど、いつ復帰することができるのかな？知らんけど。最後まで見てくれてどうもありがとう。高評価、チャンネル登録お願いします。